角とも言える、店内のエアコンの手をめぐるバトル。友は桜さんがエアコンの手をめぐって男以上もんになったとブログで明かし、ネット上で放棄に及んでいます。発端は7月21日に更新された上原さくらさんのブログ記事です。今夏も例年と変わらず、冷房の設定温度ですでに5回以上言い争いになって、夫婦円満でいるために、私は眠くもないのに寝室にいます。マジで寒いんだよ、と投稿しました。この日はおっさんが不在で、夫婦本たちだけという珍しい情報でした。いつも推しと夫をいぎって話しかけてくる馬がいるから、東が落ち着いて話せる理由ってはそんなになかったんだな、と気づいた上原さん。はと切れると、お互い別の部屋で自分のスマホを見ていたという、リアルのあるあるも綴られています。そして勃発したのがエアコンの嘘です。夫は低く設定したがる様子で、姫ちゃんだって汗ばんでるし、キーとルーなんて毛が来てるんだから25度くらいにしないとかわいそうだよ、と、愛犬たちを理由に25度設定を主張。私以外を全員味方につけるから不満だと、上原さんはこぼしています。走る上原さんは、上が下がると25度でも寒くて、で寝ている室の温度は20はあっても全然平気なのと、これきっと、打ち解けられないと思いますと、全人間が辿っているよう描きました。この25度か28度かという設定温度の問題について、ネット上では夫を擁護し、上原さんに自己対策を促す声が多数上がっています。寒いなら着れば良いじゃないという意見や、着れば済むのにってみんな思っていると思うよといった手厳しいツッコミが寄せられました。確かに、寒い場合は0点がありますよね。ネットでも寒いのは着れるじゃん、暑いのはじゃんか、そこはしてあげればいいのにという具や、このクイーンとこのムに手を合わせて、寒いと感じる凶悪ですすれば良いだけのことを優勢な案がしました。一方で、25度という設定温度そのものが低すぎるのではないかという指摘もあります。25度は男でも寒いわ。何か羽織言われても鼻が痛いんだよといった直接的な冷気を嫌がる声も少なくありません。服を着込んでも顔や鼻先までは覆えませんからね。実は、この温度の違いには、本能的な案の違いが大きく関わっています。万能点にも、等レフが違うんやからそこのところを迂回した方がいいよとある通り、フレーズを生み出す犬があるため、どうしても俺の方が寒さを感じやすくなるんです。さらに、男女は体脂肪率が違いすぎるからねという意見や、筋肉が多かったりその超高いほど体温高くなる。だから一般的に男と女では適温が違うという分析もありました。体の作りが違う以上、同じ温度で双方が完全に快適に過ごすのは物理的にかなり難しいミッションと言えますね。また、トガソシ材のための温度という意については、ペットを飼っているから上がっています。なんか知らん場合はでもきついだろうや、ワイのようだとマジやばいと、非常に暑さに弱いののするコメントが寄せられました。ペットが大事なのはわかりますが、だからといって人間が凍えてしまっては本末転倒です。犬が暑かろうと自分が寒いからと設定温度を上げたいって愛犬家たちを敵に回すなよという極端な意見もありますが、動物の適温と人間の適温のすり合わせも現代のペットライフにおける大きな課題ですね。ここでテクノロジーの点からエアコン問題を見てみましょう。のエアコンに詳しいネットユーザーからは、限度でしてもクーラーの上によって運が合うから無理じゃないかねという同意がありました。まさにその通りです。設定温度が25度なら実際の室温は22度ぐらいになっててもおかしくない。そうなると薄着では肌寒いから何か着るもの足した方がいいというコメントが示すように、エアコンのセンサー位置や部屋の断熱性によってリモコンの数字と実際の室温には大きな乖離が生じることがよくあります。さらに、モードにするようなどです。朝の夫が下がると寒くてとしていましたが、ミニは温度だけで4してもダメよ。もうすにしてくるからというや、では、%以下じゃないと辛いという意味もわかっています。日本の夏は高温多湿ですから、同じ28度でも湿度が 90% なら不快ですし、60% まで下がればさらっと快適に感じます。同じ27度でも湿度 60% と 90% じゃだいぶ差あるからな、というコメントの通り、温度設定の数字だけで争うのは少しナンセンスかもしれません。また、機能を防ぐをするモスがいました。あれって気が出てるようじゃないからね。はきちというコメントのように、エアコンからは上よりはるかに冷たい絵が出ているため、きっと誤ると敵にものが生まれてしまいます。この問題を解決するためのアイデアとして、28度で扇風機を使え、これが節電できてしかも快適だという合わせ技の提案や、27度とサーキュレーター、寒かったらサーキュレーターだけ消すといった複数の機器を活用した環境構築の意見も見られました。
エアコンの上をサーキュレーターでし、温度を常にする。そしてガリナーに圧接させを当て、ガリナーを愛を避ける。これがスマートな反応基本と言えそうです。ちなみに、熱中症対策という観点からは、公的機関から明確な答えが出ています。今日 NHK で温度設定は暑がりの人の方に合わせて、寒がりの人は毛布や布団を増やせと言ってたな、というコメントがありました。関わる熱を防ぐためには、まずはガリナーやペットの安全を確保する。エアコンは暑いと思うと優先にしろ。寒いなら上羽織るなり、布団をこむるなりしろって対策のようだか記者が言ってたぞ、という意見の通り、ガリナーが駆するのが最も的な解決策のようです。上原さくらさんの場合、私は眠くもないのに寝室にいますと別の部屋に移動することで解決を図っています。これに対しても、部屋が一つしかないわけじゃないんだから別の部屋にいればいいじゃんや、金持ちなんだから同じ空間にいなきゃいいのにというためた声もありました。分けることができるなら、それが手っ取り早いかもしれませんね。エアコンの老化により、体の温度はよりシビアになっています。脳やエアコンの中には、感センサーでも感動をし、エア温度を動で吹き分ける機能を持つものもしています。科学技術がさらに進歩すれば、誰もが同じ部屋で快適に過ごせる未来が来るかもしれません。しかしそれまでは、お互いの体の違いを理解し、思いやりの心で着るものを調整するしかなさそうです。さて、あなたの家のエアコン設定温度は何度ですか？ぜひコメント欄で教えてください。